こんにちは。皆さんはお元気ですか？皆さんは日本国が好きですか？今日私は季節にお話したいと思います。あの日本日本は綺麗ですごい国です。そして面白い文化がたくさんあります。相撲や歌舞伎やアニメなどがあります。日本はアジアにありますから四季があります。それは春と冬と夏と秋です。春は3月から5月まで終わります。毎日気温が咲きます。だから皆さんはお花見を参加することができます。次の季節は夏です。季節で夏が一番苦手います。6月から8月まで、そして毎日天気は夏くて晴れですが、時々雨が降ります。その季節は梅雨と言います。夏の時には日本人がよくビーチに行きます。山に登ります。3番目の季節は秋です。9月から11月までです。秋はとても涼しい季節です。葉の色はわか分かっています。赤いと黄色い色になります。それはもみじです。最後の季節は冬です。12月から2月までです。毎日雪が降ります。天気もとても寒いです。でも皆さんは雪だるまを作ることができます。仕事の時は気をつけてくださいね。じゃあ皆さんはどんな季節が好きですか？以上です。どうもありがとうございます。